車、指先番号42番、一里口角、大通経由、天神山行きです。整理券をお取りください。IC カードのお客様がカードをタッチしてください。動きます。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。このバスは指先番号42番、一里口角、大通経由、天神山行きです。次は大橋団地前、大橋内科循環器内科医院前。次は大橋団地前です。お降りのお客様はお知らせください。お客様にお願いいたします。安全運転には十分心がけておりますが、やむを得ず急停車することがございますので、お立ちの方はつり革や手すりなどをお持ちください。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。優先席付近では電源をお切りください。お客様のご理解とご協力をお願いします。はい、動きます。この先直進します。
動きます。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は折り立て。次は折り立てです。お降りのお客様はお知らせください。お客様にお願いいたします。安全運転には十分心がけておりますが、客へ不正がすることがございますので、お立ちの方は水筒や薬などをお持ちください。はい、乗りたてです。ね。はい、ドアにご注意ください。動きます。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。このバスは行き先番号42番大通経由天神山行きです。次は一里六日路。次は一里六日路です。お降りのお客様はお知らせください。はい、お車内入場券をお持ちのお客様が次の一里六日路を過ぎますと乗り越し運転が必要です。ご注意ください。はい、いじりむカードです。動きます。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は5両。次は5両です。お降りのお客様はお知らせください。進行中の座席の移動は大変危険です。ご注意ください。IC カードをお持ちのお客様にお願いいたします。お二人以上、また割引運賃でお支払いになるお客様はカードをタッチする前に乗務員にお知らせください。運賃箱は自動でお釣りが出ませんので、運賃投入口横の両替機にて小銭をご用意の上、ちょうどの運賃をお支払いください。
ます。動きます。あれ、合流。ご乗車ありがとうございます。次は、すぐ、馬場なんか、乗り物心のクリニック前。次は、すぐです。お降りのお客様、お知らせください。IC カードをお持ちのお客様にお願いいたします。お二人以上、また、割引運賃でお支払いになるお客様は、カードをタッチする前に乗務員にお知らせください。運賃箱は、自動でお釣りが出ませんので、運賃投入口横の両替機にて小銭をご用意の上、ちょうどの運賃をお支払いください。あれ、すぐに。
4枚。動きます。動きますのでご注意ください。この先、着信します。ご乗車ありがとうございます。次は放送所前。次は放送所前です。お降りのお客様はお知らせください。動きます。はい、放送だ。動きます。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は上り町、三池プラザ前。次は上り町です。お降りのお客様はお知らせください。上り町の次は上り町公民館前です。はい、動きます。動
上り町で、動きますのでご注意ください。上ります。公民館前。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は一ノ谷1丁目。次は一ノ谷1丁目です。お降りのお客様はお知らせください。ベルト B ホール春日へお越しの方は次でお降りください。動きます。はい、4番1丁目です。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は一ノ谷2丁目。次は一ノ谷2丁目です。お降りのお客様はお知らせください。
動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は大通り。次は大通りです。近鉄春日丸方面にお越しのお客様は次でお乗り換えです。お降りのお客様はお知らせください。大通りの次は天神山終点です。はい、大通りです。はい。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございました。次は天神山。次は天神山終点です。お降りの際はお忘れ物のないようにお確かめください。はい、動きます。はい、天神山です。終点です。